はい、おはようございます。ラスカルでございます。本日はですね、ピザを食べに行きました。もう僕の前に大量のピザが並んでおりますので、食材はねもう映ってはいるんですけれども、本日このピザを食べに訪れておりますのが群馬県にございますピアさんということで、こちらのお店ではいろんなねチャレンジメニューもやっておりまして、大食い御用達のお店なんですけど、今までで言うとパスタでグラタン等々はあるんですが、ピザはまだということで、本日はですねこちらに並んでいるピザチャレンジメニューではございませんが、お店で販売しているね5種類のピザを一応これタイマー30分にセットしまして、いろいろねこのピザを味わって大食いしていこうかなと思ってます。ピアさんにはもう何年も前から訪れておりまして、いろんなメニューいただいてますけれども、まだ一度もですねチャレンジメニュー以外で楽しみながらお話をしながらね食べたことがありませんでしたので、本日はこのピアさん味わって楽しんでいこうと思います。それではね早速出来たてのピザを一緒はいいただきます。まずはマルゲリータだな。ちょっと切っていこうか。うわうわ、もう生地サクサク、たまらんね。今回は1枚贅沢に大きく4ピースでいきましょうか。うわうまそう。じゃあ本日の一口目いただきます。うまっ。もう見てわかる通りトマトの果汁があふれる。あとバジルもフレッシュで美味しいな。うん、うまちなみに今回はピザ大きいんですけど、1枚6分ペースで食ってギリギリ30分ですけど、これ生地もですねこのクリスピー系の皮パリパリサクサク、基本の生地ももちろん厚すぎずでさらっといきますんで30分余裕ですね。うまっ、うん、これ今日最高だこのピザやば、うん、サクサク感すごいなこれ、うまっ。ということで、ただいままだタイマーを回して4分弱ですけれども、1枚目ねマルゲリータかな、完食させていただきました。本当に一瞬です。そしたら一旦これミックスっておっしゃったかな、エビ乗ってたりベーコン乗ってたり美味しそう。いただきます。細切りになってるのペパロニですわ。このペパロニ独特のこの風味とか塩分とで、このハムの食感でまたねこの小エビがねいい味出してますね。ちょっとこれはすみません我慢できません。タバスコですね。この味はタバスコ合うだろうな。
な。これはうんいや幸せだな、もちろんね、生地自体は結構薄めではありますけど、具材はしっかり乗っかってます。ただ総重量で言ったらね、いつものに比べてしまうとそんなに多くはないので、今日は足んないな絶対これ。最後のピースはこれタバスコですね。このちょっと酸味かかった辛みとペパロニのこの塩分で香り合いますね。うん、ただいまね、これ2枚目完食ということで、続いてこの手前にあります卵を使ったエッグピザということで、マヨケチャが盛大にかかってる。やっぱりね、うちも子供生まれてからこういう商品見るとうちの娘喜びそうだなとか、そういうことばっか考えるようになりますね。もう絶対に食べる前から子供が好きなの分かります。あーうわ、とろふわ。この上に乗っかった卵はこう程よい火入れで入れた瞬間もうふわっと。うん、あ、すごいな。こうマヨネーズ、ケチャップ、卵と、味自体はですね、お子さんがすごく喜びそうな味付けなんですけど、ベースの生地だったりとか他の部分、そこがしっかりと作り込まれているので、味はね、こう子供向けなんですけれども、大人でも満足できるこの美味しさ。いや、ちょっとこれは娘連れてきたい。うん、チーズうまい。残りこれが2ピースってことはちょうど折り返して、結構ギリギリかも。楽しみすぎてますかね。贅沢。うまっ。うん。そしたらただいま3枚目完食ということで、タイム的にはちょうど折り返しですね。やっぱり最後にさっぱりとしたものをいただきたいので、ここで
こちらですね。4枚目はハンバーグをいきましょう。チーズはもちろんのこと、ハンバーグが薄切りで乗っかってるタイプ、ちょっと僕もこのピザは食べたことないタイプだな。じゃあちょっとこのハンバーグを、わー、これもまたうまそう。うん、肉肉しい。もうこれに関してはハンバーグ多めで、ピザ料理というかもはや肉料理。うん、うまっ。今日食べた中でも食べ応えに関しては多分一番高いかもしれないです。ラスト目前で急に満腹感が来るあ、実はですね、今日のこのピザのチャレンジというかセルフチャレンジメニューですね、以前ゾウさんパクパクくんが動画でねこれやってたんですよ。でどうしてもピエさんのピザ食べたいなと思いまして、電話したところ、せっかくであればねこのゾウくんと同じメニューでやりますかとお店さんに言ってもらいまして、今回このメニューになったんですけど、いやほんとこの動画を撮ってくれてゾウくんありがとう。おかげさまでね、こんな素晴らしい撮影ができました。めちゃくちゃうまい。じゃあこのハンバーグもこれで最後の一ピースですね。うん、そしたらただいまちょうど残り10分のタイミングで4枚完食しまして、最後1枚ですね。最後はここね、締めにさっぱりと生野菜がたくさん乗ったこのピザで締めていきましょう。うわー、これは絶対美味しい。うわー、締めこれでよかった。うまっ。うちの家ですとコストコさん行くときにね、絶対に買う商品ハイローラーっていうのがあるんですけど、これまさしく味はもうこれめちゃくちゃうまい。もう噛んだ瞬間に溢れる生野菜のこの果肉と、でこのチーズのとろける感じにハムで、この生地の美味しさというか甘みというか、最高にうまいな。うまっ。基本的には大食いメニューを撮影するときってやっぱりデカ盛りの作りやすい麺物だったりとかご飯物を食べることが多いんですけど、ピザちょっと違えど、このパン系っていうのかな、
そういった動画撮影するのって本当に久しぶりなので、心ゆくまでこのピザが食べれてる今この時間、めちゃくちゃ幸せです。そしたら本日ですね、あっという間にこの最後の一ピースになっちまいました。一瞬だ。ごちそうさまでした。はい、あぼー。ということで本日のタイムですね、残り3分と32秒ということで、タイム的に言うと26分と28秒の完食でございました。楽しみすぎてですね、本日はタイマーあんまり見ておらず、予想以上のギリギリでございました。改めてごちそうさまでした。ということで本日はですね、こちら僕らおなじみのピザさんで美味しいピザ5枚いただきました。今回に限ってはですね、チャレンジメニュー等ではなくて5種類一気に注文させていただいた後にタイムを設けてですね、セルフチャレンジのような形で挑ませていただきました。最近の僕の動画はですね、結構大食い欲なんかもまた増してきまして、喋らないガチチャレンジメニューなんかの動画も増えてきましたけど、こうやって美味しいものをこの美味しいだけいただいて、お話をしながらね、皆様と共有しながら食べるようなこんな動画、最高に幸せだなと思いました。ぜひですね、群馬の方に来た際にはこちらピザさんで美味しい料理食べてみてください。で、前回のね動画でもご紹介しましたが、こちらのピザさんではですね、レギュラーメニューのみならず毎月限定メニューなんかも変わりますので、そちらに関しましては公式のねインスタグラムを確認してみてください。はい、ということで本日もご視聴ありがとうございました。この動画が良いと思ったらチャンネル登録、コメント、高評価、またですね、最近ではサブチャンネルでも活動を始めております。そちらは合わせて概要欄からチェックしてみてください。それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあね、ごちそうさまでした。